今日はオートサロン最終日、あと残すところ半日、はい、なってます。で本当に会場いろんな人が来てて、有名な人も結構来てるみたいです。昨日あのお弁当買いに行ったらおぎやはぎのおぎさんに遭遇しちゃいました、はい、ちょっと写真とかどこ撮れなかったんですけど、握手してもらっちゃったりとか、であとは本当にいろんな、企業系で YouTube のチャンネルやってるところとか、クールレーシングさんとかノブレッセさんとか、出店してるんで、ちょっと行って突撃したかったんですけど、ちょっと僕ここから今回離れられなくなっちゃって、行けなかったんですけど、機会があればもし見てるようでしたら、ぜひちょっとコラボしたいななんて思ってますので、ぜひよろしくお願いします。はい、あとはちょっと今日搬出もあるんで、ちょっと搬出しながらどこまで撮れるか分かんないですけど、搬出の様子なんかもお届けしたいなと思います。今ビデオオプションチャンネル、取材してもらってます。皆さんビデオオプションチャンネルもチャンネル登録しましょう。よろしくお願いします。なんで俺が手振るのか。オートサロン、すごい人に遭遇しました。なんとロケットニュース佐藤記者、こんにちは、遭遇しちゃいました。ロケットニュースの佐藤です。すごい、多分ご存知の方は結構多いと思うんですけど。そうなんですか。はい、多分みんな見てると思います、はい、お声掛けいただきました。いや、こちらこそありがとうございます。はい、というわけでロケットニュース、はい、みんな見ましょう。見てね。今なんかアメリカ人 YouTuber の人がブースに集めに来てくれてました。日本に住んでるアメリカ人の YouTuber みたいです。なんかアメリカ人視点でなんかその日本のこととか、日本のその車とかいろいろ発信してるみたいなんで、ありがとうマット、チャンネル登録しましょう。 Yeah, thank you. Thank you. Yeah. 相川翔さん発見しました。向かいのレカロさんブースでなんと相川翔さんがインタビュー受けてます。見に行きたいけど行けない。すげえ、めっちゃアップで映ってる。いろんな有名な人が来てます。なんか初日はレーシングドライバーの谷口のオクテル選手なんかが来てたみたいです。来てたみたいですっていうか、僕実は会って握手してもらっちゃったんですよね。はい、本当にオートサロンいろんな人来てますね。オートサロン終了まで残り30分となりました。だんだん片付けを始めて、撤収したいと思います。会場からの搬出が全て終わりました。2020年オートサロンボンドブースへご来場していただいた皆様、本当にありがとうございました。2020年もボンドグループぜひよろしくお願いいたします。よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。